配管工として暮らすマリオ、彼の夢は何かを成し遂げること。とっても弟思いで、ここはどこなんだ。弟のためなら何だってする。ガッツと自信を武器に世界のために立ち上がる。レッツゴー。ピーチ姫はキノコ王国の誰もが愛するお姫様。この宇宙は広いのね。マンマミーヤ。彼女は城を飛び出し、迫る危機に自ら立ち向かっていく。何としてもクッパを止めます。彼女の大切なもの、それは王国とそこに住むキノピオたち。キノコ農園だと思えばいいから。作戦を立てるのが得意で、いつもまとめ役。可愛いには飽きました。よし行きましょう。とても有能。クッパが攻めてきます。みんな共にあの怪物を打ち倒しましょう。クッパの手から愛する王国を守るため、武器を手に取り立ち上がる。実は彼女こそがこの物語の真の主人公なのかもしれない。この戦い負けるわけにはいかない。あらら失礼、イケるキノコでした。いつもまっすぐで冒険が大好きなキノピオ。ここでも醍醐味。キノコ王国を守るため。可愛いには飽きました。誰よりも勇敢に立ち上がる。いけ、大冒険の始まりです。終わりだ。冷酷な大魔王クッパ、彼は手下であるクッパ軍団を恐怖で支配している。得意技は誰もが恐れる火炎放射。ついに見つけたわい。誰も我が輩を止められん。せいせいとどめだ、ドキーコーク。父親の気を引きたいドンキーコング。だからやめろって。みんなの注目を集め、楽しませることが彼の原動力。身体能力も抜群。こりゃむごい。あ、おもしろい。いいぞ。マリオのことが大好きなルイージ。はい。マリオほど勇敢ではないし、なぜかトラブルに巻き込まれてばかり。なんとか逃げないと。逃げ道はあるよ。でもやるときはやる頼もしい弟。